ジャイプール3日目、うん、朝はチャイからおっちゃんがいつも作ってくれます。Thank you。 昨日に引き続きメトロに乗ります。バディチョウパー駅に来ました。風の宮殿ハワマハール、すごい、すごいね。ジャイプール観光始まーす。ジャイプールはピンクシティって別名呼ばれてるんですけど、そのゆえんがでもピンクっていうより赤くない。ピンクではないな。なんかこれ元々900以下窓があるらしくて、風が通り抜けるように作られてるから風の宮殿って言われてるのと、この窓から昔の宮殿にいる女性たちって姿を見せちゃいけなかったから、ここから街の様子とかお祭りとかを眺めるための窓らしい。なるほどね。意外と薄いね。薄い。あとさ、まっすぐじゃないんだね。ちょっとさ、上に行くにつれてさ、確かに奥まってる。こうなってる。そうそうそう、気づき。あれ、クジャクの羽売ってる。本当だ。ただ、汚ねえな、街は。人がいるところはゴミがいっぱいあるから、うん、あ、靴も可愛い。入れんの？すごい、なんか謎の空間に来た。すごくね、うん、これ何？なんかすごいとこに来たね。うん、なんか迷路みたいな。静か、すごい。急に静かだ。日陰で涼しいし。Many people get tourists from Japan. In Japan is the better. Yeah. Many too much. Yeah. 裏路地に入ってみたらなんか別の世界があった。すごい。入っていいの？学校にちょっと入ってみていい？そうなんで行ってみようかな。すげえ学校だ。入ってみよう。学校に潜入。すごい、これ時間割れじゃない？すごい、学校が。教室の中をちょっと見せてもらいます。すごい、みんな勉強してます。勉強頑張ってね。Many many high level in the teacher in a very expensive price. Ah yeah. In the government free, in the small children in the student free, in teacher in the money in the government in the account. ギフトボランティアで成り立ってる学校にお邪魔しました。これ大丈夫かな。これどうなってんの？大丈夫？すごくない？気をつけろ、気をつけろ。車来てるよ。牛を華麗に突破していく、アイナさん。なんか牛がいることに驚かなくなってきた。でもさ、牛いるのにここさ、うんち落ちてなくて綺麗な。うんちしない牛じゃない？それはないでしょ、アイドルじゃないんだ。失礼しました。マハラジャ、まあ王族さんたちが住んでたキルパレス、今ホテルになってて泊まれるらしい。あ、そうだ。でも超高級って言った。まあ、ちょっと入場に700ルーピーかかるっていうちょっと高いのと、2人ともそんなに興味ないっていうのもあって、ちょっと外見から見るだけでパスしたいと思います。そうだね。始まったぜ、セルフィー。始まったぜ、セルフィー構成に会いました。多分インドの観光客の有名人。あ、ベビーも来てる。ベビーも来た。ここはなんかジャンタルマンタルっていう天体観測をできて、なんか日時計とか今も使えるやつがあるらしい。で、ここに住んでたマハラジャ、当時の王様がなんか天文学者だったらしくて、だからこれを作ったんです、
興味ある。はい、パス。Yes. Yes. Come, come. Huh? Okay. Say. Yeah. Yeah. Come in. Okay. めっちゃローカルなバス乗った。すごい。すごくない？超ローカル。15分ぐらい。うん。まあドアは開いている。どう？先頭。めっちゃいい。めっちゃ贅沢の日じゃない？タツ、アイナ。アイナ。アイナ。いや、ナイスミーチュー。ルベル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 。なんか二人で、兄弟で、ブラザードライバー。ブラザードライバー。マイブローデン。いや。なんかバスの中でティーを買ってくれました。ね、あ、自分たちのもしっかり買ってた。 Thank you. Yeah, thank you. Cheers. Yeah, できるね。ちょっといくらかわかんないんだけど、なんか運転手のおっちゃんにはなんか100って言われてて、それだとオートリキシャと正直変わんないし、情報だと1人10とかで行けるって書いてあるから、まあ、とりあえずバス、まあ、運転手のおっちゃんの言ってることは多分、まあ、観光客に向けてだと思うから、まあ、後ろで現地の人が払ってるから、それに合わせて同じ額を払おうかなっていう作戦で頑張ってます。まあ、大丈夫でしょ。エビエンとロンガエビエン。あの、oh, no, I'm not that. Bye. Thank you. Bye. Want to the boat go by jeep? No, いらないです。いらない。いらない。いらないよ。一人30だったね。一人30で、二人で60で来れることは絶対ないから。うん、まあ良かったね。うんちゃんからはさ、一人100とか言われたのにさ、後ろのお金集めてる人からさ、聞いたらさ、一人30だよって言われた。まあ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 、そういうもんだよ。変わりすぎる。ヤギ来た。ヤギ来た。なんかさ、観光客のインド人ファミリーがさ、写真撮ってっていうの可愛いしさ。家族の思い出写真に残るのってすごい素敵だよね、自分たちが。どうしたの急に。いや、なんか可愛いなって思って。アンベール城までの道のりが険しすぎる、果たしてどこまで無料で行けるのか、行けるとこまで行ってみよう。無料チャレンジ。無料チャレンジって言うの。疲れた。ねえ、まだまだ行けそうだけど、すごい暑いね。めちゃくちゃ暑い。スペイン語。スペイン語。チャイニーズ。新幹線はエクスペンシブ。エクスペンシブけど、私はお金がたくさんある。時間がないです。あ、時間が。ああ、いや。そういう風にですよね。ああ、オッケー。Okay. Okay. Let's go. Let's go. Oh, Sude さんのバイクで送ってもらっています。快適。快適だ。人で4人も OK、5人も OK。本当に OK なの？本当に OK。本当に OK じゃないよ。本当に OK じゃないね。本当に OK は何？2人もヘルメットと一緒、うん、ヘルメットなしはいけないです、うんうん、5人はどうやって乗るの？どうでもおんぶ。わっ、すごい。
And then second is the subordinate globe. Fill the color, this is space. Okay. 重ねるの2番目はポイントを上げて。そこで2足の柄、この柄はコンプリートになりました。あとは肉に乾かします。This dry in sunlight. 300年までノープログラムです。色が消えない。そうです。これ全部。84種類の宝石ですから、あの何でも色があるよ。すごい部品で作ります。全部手で作るから税金はかからないです。もう3人がかりで1つの絨毯を作るのに1年かかるらしいです。デジタルな模様に沿って一個一個作ってるっていう。でっけえ35000だから35000、まあ6万ぐらいか、うんうん、6万ぐらいで、こっちが4万ぐらい。さっきの工数見たらそれぐらいするよね。わあ、This is using both sides。はい、なんか上品だね。何買ったの？スカーフ。スカーフ買った。ブロックプリントのスカーフ買っちゃった。スーデスさんが選んでくれた色。Thank you。このスタイルも。インド女性は事務所行くときね、仕事する行くとき、そういうふうに。いろんな着方がある。そう、これ南インドのスタイルです。これ南インドスタイルらしい。へえ。これ2000ルピー。土産店で、ただまあ作っているところも見せてもらえるみたいな感じで、うん、面白かったね、うん。値段も定価で決まってるし、その価格交渉とか一切値下げもしないし、その値段でしか売らないっていう、うん、まあ、逆に職人が目の前にいるから値下げとかは多分失礼に当たるから、うん、スーデスさん日本語めっちゃ上手だった、うん、お待たせてきました。安定の動作でかい。うーん、安定のチャオミン。チャオミンとトマトスープしか頼んでない。でカレー食べたくなったらもう動作行ったかな。もうね、チャオミンに救われすぎてる。やっぱね、中華料理は世界を救う。ごちそうさまでした。バス乗れて帰ってきた。行きは結構ローカルで、帰りはエアコン付きの快適なバス。エアコン付きの方が安かった。うん、でも行きのローカルチャイ2杯おごってくれたもん ね。チャイおごってくれたし、謎にね、いろいろ話せたし面白かったね。近くのベーカリービールも売っててパンも安いから連続で買ったらおっちゃんがクッキーくれた。優しい、優しい、うん、ありがたいね。いただきます。いきます。バイバイ。たまらんね。たまらんわ。外で食べるだけでさ、美味しさ3倍になる。4倍かな。これ何でもキングフィッシャーだ、イエーって乗って買って、めっちゃあーって乗ってたの。よく見たらこのあれだって。それ安いわけ。キングフィッシャーにはノンアルもありました。どうした？クソナイルは。どうした？なんかニモケンでベルトコンベアみたいなところに乗せたら、なんか普通のリュックのここが引っかかって、ここの一番大事なところが割れるっていう。あー、ワクソナイルは。タツさん早朝から泣いてま